はい、どうもスカイです。本日のテーマはですね、ネックレスですね。ちょっと私、高価なネックレスを買ってしまいまして、もう最近散財がひどくてもうお金がやばいんですけど、高価なネックレス、まあジュエリーって言いますかね、宝石がついてるものってジュエリーって、まあそういうアクセサリーってジュエリーって言いますけど、ジュエリーを購入したので、そちらについてのご紹介と、まあ、メンズでジュエリーをつけるっていうのが、まあどうなのかっていうところをお話しできればなと思います。それでは早速行ってみましょう。はい、本日紹介するジュエリーがですね、こちらハリー・ウィストンの、ネックレスになります。いや、ついにハリー・ウィストンを購入してしまったんですけど、早速ですね、ちょっと中見てみたいと思います。はい、こちらハリー・ウィストンのですね、トラフィックと言われる、ネックレスになります。ダイヤが、3つですね、ネックレスにあしらわれていて、で留めているのが、全てチェーンも含めてホワイトゴールドとの、ものになってます。まあ、シンプルなスタイルなので、ハリー・ウィストンと聞くと、まあキングオブダイヤモンドということで結構ダイヤギラギラしているっていうイメージも持ってる方多いと思うんですけど、これは割と小ぶりなダイヤモンドが入っている、割とシンプルなものになってます。でもやっぱりさすがハリー・ウィストンというところであって、ダイヤの輝きっていうのは、まあ、他のダイヤモンドと比べると、かなり綺麗だなと思います。まあ、カラーも D ランク、まあ、一番上のカラーを使われてますし、まあ、とてもやっぱり、ダイヤモンドとしてはさすがな品質だなというふうに思います。でここが首振りになっていて、ここの部分が揺れるんですよね。背面を映すとこのような形になっていて、上と下の部分が、少し揺れるような、連結になっているので、普段ネックレスをつけているときに下の部分がちょっとゆらゆら揺れると。で揺れるところで、ダイヤモンドが、一応キラキラ光るような設計になってます。ちょっとつけてみたいと思います。はい、つけるとこんな感じですね。今これ46センチのチェーンネックレス使ってるんですけど、ちょっと首の下あたりに来るような感じで、まあ、首振りなんでちょっとから動くと少し揺れる、あんま揺れないな、まあでも揺れるような、はい、デザインになってますね。でなんでこのハリー・ウィストンのジュエリー購入したのかっていうところなんですけれども、もともと私こういうネックレスあんまり持ってなくて、まあ、特にこの宝石とか入ってるネックレスっていうのはこれ今回初めて買ったんですね。で普段アクセサリーつける時もあんまりネックレスっていうのは、学生の時とかちょっとつけてましたけど、まあ、社会人になってからはほとんどつけてなかったんですけど、まあたまたまというか、まあ、雑誌とかでダミアーニとかってあるじゃないですか。ダイヤモンドの、まあ、クロスのネックレスで結構メンズ向けに作られてるブランドで、そのメンズでも結構ダイヤの、そういう ネックレスとかブレスレットとかしてる人、まあ、そういう、まあ、文化があるんだなっていうふうに思いまして、結構それがですね、こうシンプルな服装に少しちょっと高級感を足したりとかをしたい時に、まあなんかかっこいいなというふうに思って、まあ、ダミアーニももちろん見てたんですけど、私あんまりクロスのネックレスってそんなにまあ好きじゃなかったんで、まあ、他にそういうちょっとダイヤモンド、まあ、ダイヤモンド好きなんですけど、ダイヤモンド使ったネックレスってないのかなっていうのをちょっといろいろ調べてったら、まあ、ハリー・ウィストンの、まあ、メンズでも使えるネックレスが出ていて、まあ、シンプル、とてもシンプルで、まあ、ちょっと小ぶりなダイヤモンドが入ってるっていうので、すごいこのデザインが気に入ってですね、こちら、購入しました。まあ、普段ですね、仕事ではもちろんつけれないんですけど、まあ、普段のちょっとカジュアルなとこ、まあ、格好に、まあ、少しまあ、高級感、ラグジュアリー感を出したい時とかに、こうかけるのもいいのかなって思ってますし、まあ、あんまり目立たないようにですね、まあ、この中入れちゃってもうほとんど見えないんですけど、お守りとして、使うっていうのもなんかいいのかなと。はい、本日はですね、ハリー・ウィストンのメンズのネックレスについて紹介させていただきました。
結構ネックレスっていうと、まあ、メンズだとつけるの抵抗ある方もいると思うんですけど、まあ、シンプルな服装にちょっと高級感を出したいっていうところでは、まあ、一つ選択肢になるのかなと思っています。まあ、ダミアニとか、まあ、ハリー・ウィストンとか他にもいろいろと、まあ、ダイヤモンドを使ったメンズのジュエリー出してる、ところありますので、少し興味があればそういうところのアクセサリーとかも検討してみてはいかがでしょうか。それでは次の動画でまたお会いしましょう。バイバイ。